覚えていらっしゃいませんか？大林純の顔なんていちいち覚えてないわ。ごめんなさい。今日は用がありますんで。じゃあ志麻さん、またご連絡します。待ってるわ。DVD のことでいらっしゃったのですか？ええ、特典映像用にインタビューをお願いしたんです。売れるといいですね、栗原監督の作品。監督は満足していると思いますよ。映画館で知るのが監督の夢ですから。皆さん。